はいどうも、サオでございます。本日はね、新イベントというか、高難易度クエストと、まあ、新ガチャ来たので、まずそちらの紹介して、まあ、攻略というより考察ですね。自分で撮った動画をもう一回見て、敵のパターンを、把握して、明日には勝とうっていう動画になります。別に勝ててないからといって、役に立たなくはない、情報を喋るので、まあ、よければ、見てください。あと、後でね、多分生放送でクリアすると思います。で、今回のイベントは、まあ、ここでね、パーって見てると思うんですけど、装飾が手に入ります。魔導士用の装飾ですね。で、ボスが非常にペフンの、まあ、2、3倍は強いと。なので、生半可な強化をしていたら倒せないクエストになってます。しかも、ゲリラ式なので、時間は限られてますが、こちらですね、終了後はメインクエストに移動って書いてあるので、まあ、達成報酬はゲットできなくなるんですが、ドロップ報酬ではね、いつでもゲットできるので、まあ焦らなくていいっていう利点もありますね。で、こちら、水属性ピックアップガチャになってます。1オーブで、1ジュエル、1解消石で引けるので、引いてください。エクストラのね、敵の弱点をつけるのが水属性になっているので、非常におすすめなガチャになってます。それでは、考察していきましょう。まあ、ちょっとノラなので、ジョブのバランスが悪いです。なので、ジョブのバランスはね、必ず、整えてもらえれば、僕みたいにボロ負けしないで済むと思います。あ、行くぜ、やろうどもは、全体攻撃なので、後ろに下がります。で、こちらはね、このオーラは単体攻撃なので、空賊頭が赤字になってなければ、アタッカーはガンガン攻撃していいです。タゲられてるかどうかは、敵がね、赤字かどうかでわかります。これはね、タゲられてないですね、これ。なので、ガンガン攻撃していいです。まあ、基本的にヒット&ウェイするっていう方法もありますね。こういう風に僕みたいに下がってって。で、そのヒット&ウェイするためには、このフォーチューンカードとか、早めの CT の武器を、スキルはね、最大にしておきたいですね。最大、減突しないで5レベまで上げておけば12秒で撃てるので、比較的回りやすくて、敵の攻撃もね、軽減しやすいのかなって思います。で、武器は水属性で攻める、水属性で染めるというわけですね。まあ、ちょっとね、ジョブのバランスが悪くて、あ、これ赤オラで野郎どもですね。全体攻撃になってます。なので、後ろにね、下がっておく。で、これね、まあ、全体攻撃って言ってるんですけど、まあ、前列に、味方がいれば、その味方に飛ぶ、まあ、列攻撃ですね。いわゆる。まあ、なので、護術がね、前に出てると、味方は、被ダメージが減ると。あ、もうこの頃合いだぞバフはね、受けてしまったら終わりです、これ。後ろにザコがいる状態で。なので、これもね、失敗ですね。コロアイダゾの前にはね、必ず、後ろの敵を倒すためにも、魔導士は必要になってくるかと思います。次の、見ましょう。次が、長めになってます。タンクの方がね、割と強い方だったので、いい見本を見せてくれると思います。で、タンクの人はね、基本的に野郎どもの一列攻撃を、受ける役割と、まあ4倍バフの後に、まあ火力が上がるバフがあるんですけど、後半で。それを必死に受けると。で、聖道士は必死に回復。剣術士は必死に攻撃し、魔導士は竜神化をね、上げながら、後ろをね、ミトラセプターあたりでガンガン攻撃するっていうのがいいですね。まあ火力高いんで、ミトラは。これタゲ向いてないので、俺みたいに後ろ下がってなくて大丈夫です。攻撃していいです。単体攻撃かどうかは、セリフでわかりますね。これ、全体です。なので、後ろに下がります。後日は前に行きます。列攻撃なので、後日だけ受けますと。こういう立ち回りですね。はい、これもそうです。後日前に出て、アタッカー後ろに下がれない。まあ、こういうね、間に合わないケースもあるんで、ドマージボトル入れてもらって、回復できればいいんですけど。まあ、僕、このよくわかんない種で、回復するしかないので、これで頑張ってます。
まあ、後ろに下がる武器はね、3つあってもいいかな。基本的に水の武器でね、攻撃するだけなんで、2個ぐらい特大のダメージのやつと、バフ貼れるやつと、あと、エッジ系の後ろ下がりながら、バフ貼れる剣、まあ、剣術師の場合なんですけど。と、あとはもう、補助に、保険に保険を重ね、後ろに下がれる武器と。あ、来ましたね、頃合い。これ4倍です。まあ、この方なら受けられると思うんですけど、相当食らいますね。食らいますね。で、ここを正動詞でね、回復して乗り切ってっていうのが大切になってくるんですが、ちょっとね、パーティーが半壊してしまってると。まあ、ただ今回は、まあ、弓はちょっと微妙っちゃ微妙なんですが、全ジョブね、やる仕事がね、やはり、こういうゲームのね、醍醐味と言ってもいいでしょう。かなり役割がね、色濃く出るジョブなのかなって思います。まあ、魔導士が、前列じゃない。魔導士が後列のね、敵を一気に削る役割。で、剣術はもう前半からガンガンボスを叩く。で、ヒット&アウェイをするっていうジョブになってます。かなりヒット&アウェイが激しいですね。で、後術はね、基本的にイグゼ野郎ども、放て野郎どもの、列攻撃をね、後ろに来させないように前衛に出るジョブになってます。これですね。言ってる間に。で、聖堂はその後術が受けるダメージをガンガン回復。で、死んでしまうこともよくあるので、まあ、蘇生武器は2本。あと、ダーク系の、やつ、特大魔法ダメージを2本ぐらい入れといてもいいかもしれないです。サブ火力になりますね。まあ、ちょっとね、3万ぐらいいってない人だと、予回復ダウンはちょっと厳しいかもしれないんで、そこは総合値と、まあ、戦闘力と、相談になりますね。で、弓術は基本的に攻撃バフ貼ってればいいのかな。ちょっと弓術はね、わからないです。弓術かもしれないしね。まあ、てなもんですね。まあ、なので安定するのは、まあ、やはり剣魔5、聖堂がいいかなって思います。あ、後術は2人いてもいいですけどね。分散できるようになるので。やはり聖道士がいないと、このクエストは成立しないかなって思います。で、魔道士も必要だし、削るために剣術も必要。後術は前列の攻撃を防ぐために必要なので、まあ、なかなかにね、野良じゃ厳しいクエストなのかなって思います。でもね、こういう風に後術が頑張ってくれたおかげで、アタッカーの僕はね、最後まで生きれてるのかなって思います。なので、まあ、グループとかお友達とね、協力するのが一番安定するのかなって思います。はい、考察は以上になります。明日はクリア動画上げたいと思っています。今日もこの後生放送やると思うので、よかったらご視聴ください。チャンネル登録もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。